添削していきましょう。イラストレーターを目指しています。全体的に迫力がないような分かりにくい感じがします。まず皆さんとこの漫画を見ていきましょう。1コマ目、死ぬ銃を持った男が少女に銃口を向けた。2コマ目、容赦なく少女に銃が放たれる。3コマ目、少女は軽々と全ての弾を避けていく。4コマ目、なんで当たる焦る男。5コマ目、男の懐に少女が詰め寄った。6コマ目、少女の刀が抜かれたという漫画のワンシーンを送ってくれました。まずこの漫画のいいと思ったところからお伝えしましょう。アクションを伝えるのがうまいです。結構複雑な動きをしてるんだけれども、何が起こってるのか一コマ一コマわかります。こっちがじーっと絵を見て理解しようとしなくてもさらっと見るだけで何が起こってるのかわかる。かなり伝える力がある人だなと僕は思いました。この人ね、漫画家志望じゃなくてイラストレーター志望って書いてあるんだけど、もったいないなって思うぐらい、こんだけ描けるんだったら漫画が目指せばいいのにって思いました。この少女が主人公ナシュカちゃんっていうらしいんだけど、このナシュカちゃんに男が銃口を向けて、銃撃って、でもこのナシュカちゃんはいとも簡単にこの銃の弾を避けて、男が焦ってるところにこんだけ距離が離れてるのにね、急にここで間合いを詰めたわけじゃん。ガッてこの持ってる刀を抜こうとしてるっていう、かなり複雑なことやってるんだけども、それがすごく分かりやすく書いてあってめちゃくちゃうまいなって思いましたね。あといいなと思ったのが、美女とアクションの融合っていうのがいいですね。美少女と言った方がいいかな。女の子がすごく可愛らしくって普通の女子高生みたいな感じの女の子がめちゃくちゃ強いっていうね。可愛い女の子とアクションのギャップって言ったらいいのかな。こんなに可愛い子がこんなに機敏に動いてこんなに強いんだっていう、そのギャップの魅力っていうのもあるなと思いました。やっぱ漫画ってのギャップ大事だからね。これ書いたジャンブルヤンさんは窮屈で分かりにくいものになっちゃったって書いてるんだけど、僕はそんなことないと思います。このままでも十分上手だと思うんですけども、アドバイスが欲しいという風にこの漫画を送ってくれたので、どこをどうすればもっとレベルアップするのか、ネームを書くことで見せていきたいと思います。はい、こんな風にネームを書いてみました。静と動を意識することでアクション漫画がよりかっこよく見えるという話をします。ぜひ最後まで見てください。ネームは漫画のストーリー展開や演出を確かめるために書かれるものです。本来のネームはこれぐらいラフな絵で描かれるものですが、これでは動画を見てる視聴者さんに何が書いてあるのか伝わりませんので、漫画になった時のイメージがしやすいようにもう少し絵を描いたものを用意しています。こちらは完成原稿ではありません。ご了承ください。変えたところはこの2コマ目ですよね。銃が真横から見られてるんですが、1コマ目でもう銃の真横が描かれてるというか、似たような絵が続くなと思ったので、弾が放たれたっていう迫力を出すために銃口のアップに変えました。で、僕は上半分と下半分っていう風に考えて描いたんですが、下半分が主人公がかっこいいところなので、こっちを目立たせるために上の3コマは斜めゴマを使わなかったんですね。こっち斜めに割ってあるんですけど、シンプルに真四角にしました。で、こっち側の斜めのコマがこことここが平行なんですよね。だけど僕はちょっと開きがあるような感じに割りました。なんでかというと、こことここが平行であることで、せっかく斜め割りのコマが、斜め割りって俺言えないな、斜め割りのコマが平面的になってしまう。せっかく動きがあるように割ってるのに。だから僕はこうちょっとこうすぼめたっていうか、こっちをこういう風にこう広がるような感じに割ることで遠近感がもっと出せる。こ
ここがやっぱり主人公が一番かっこいいとこなんですよ。ナシュカちゃんがここは守りだったわけですよね。弾を避けてる。でこっから攻めに変わるわけじゃないですか。遠くにいたナシュカちゃんが一瞬で、瞬間移動したように男のそばまで詰め寄ったわけですよね。ここが一番かっこいいと僕は思ったんで、ここを生かすために4コマ目の男の顔、これが斜めになってるんですけど、これわざとこう書いたんだと思うんだけど、僕はあんまり動かさなかったんですね。なんでかっていうと、このページではナシュカちゃんが機敏に動いていて、男の方が動きがないわけですよね。だから男の顔を動かすと男の方に動きができちゃうっていうか、男は動けないんですよ。もうこのシーンではナシュカちゃんの方が優勢なんですね、戦い。それを表すために男は一歩も動けないということを出すために、僕はこの4コマ目と5コマ目の顔の角度をあまり変えてないんですね。わかりますかね、これ。ここの角度とこの角度、そうすることでナシュカちゃんは機敏に動いてるけども、男は一歩も動けないっていうのが出せるんですよ。これだと男がこう斜めの軸がこうで、今度こうですよね。動いてるじゃないですか、男が。こうするとナシュカちゃんのかっこよさが際立たないって言ったらいいのかな。彼女だけがパッて動いたからかっこいいのに。でもうちょっと僕は奥行き感を感じるように書いたんですね。僕はナシュカちゃんのお尻が重要だと思ったんでお尻をもっと出っ張らせて踏ん張ってる感じを出して、その奥に男がいるっていうね。あとこのコマはこの集中線を僕は書かなかったんですね。なんでかっていうと、ここで一瞬時が止まったようにしたかったんですよ。集中線とか動きの線が全部のコマにあるじゃないですか。でこれだとどれが一番見るポイントなのかわからなくなるっていうか、前のうどんげさんのアクション漫画の時にも言ったんですけども、引き算っていうものが必要だと思うんですね。全部効果線が入っちゃってるので、あえて僕はここ真っ白にして、他のコマはダーって動いてるけど、ここだけピタッと時が止まったような効果を出すために集中線を書いてないんですね。で僕が書いたのはこういう空気の塵が散ってるようなものを書きました。そしたらすごくかっこよくなるかなって。ザっていうこれがかっこいいんですよ。もう何回も言うけどだからこのザっていうのもコマの上下にこことここっていうか、この隙間をもっと有効活用してこの絵を取り囲むように僕は描いたんですね。ザっていうのが。で最後にナシュカちゃんの可愛いアップ。こんな風にすると生と動ができるって言ったらいいのかな。止まってる部分を作ることによってこのアクションをよりかっこよく見せたって言ったらいいのかな。マトリックスとか映画もそうじゃないですか。他のアクションシーンとかアクション映画とか SF とかでもあると思うんですけども、バンバン打ち合いをしてたりバンバン殴ったり蹴ったりみたいなアクションがある中で、一瞬スローモーションになるような効果とかってないですか。時が止まったような、そういうのをここに入れてるって言ったらいいのかな。そうすることでよりかっこよくなるって言ったらいいのかな。これは僕の遊びの部分なんですけど、ここでナシュカちゃんがキリッとして、これがすごくかっこいい顔なんで、大人の女性みたいなちょっと色っぽさを出すためにちょっと口赤く塗ったんですけど、ここでは男が放つ銃の弾を軽々と避けてるよっていう感じを見せるためにちょっと表情に遊びを入れました。あっかんべーってやったりとかウインクしたりとか、これだけ彼女が余裕だっていうことを見せるためになんですけど、これ別になくてもいいですけどね。これは僕は勝手におまけの演出で入れただけで。なんでこういうの入れたかというと、子供っぽい部分と大人っぽい女性の部分と2つの魅力を持った女の子になるかなと思ったんで、ちょっと僕はこういう遊びを入れたんですけども、このままでも十分分かりやすいし迫力があるアクションシーンが描けてるとは思うんですけども、こういう風にすることでより映画のようなアニメのような演出ができるかなっていう風に思います。このジャン・バルニャンさんね、かなりうまいと思います。だけどもっとうまく見せるためには静と動のメリハリ、動いてるものと止まってるものを作ること。今回の原稿だったら主人公のナシュカちゃんは激しく動いている。だけど敵の男は止まっている。一歩も動けない。コマの演出であれば最初と最後はスピード線や集中線があって激しく動いている。だけども5コマ目だけはピタッと時が止まったように一切の集中線やスピード線が消してある。こんな風に静と動のメリハリをつけるとよりアクション漫画が魅力的に面白そうに見えるようになります。漫画原稿を書くヒントにしてください。
こんなに実力があるのにどうして認められないのか、その理由は何っていう話をしようと思うんですね。この人の漫画を改めて僕は5つに分けて評価したいと思うんですよ。1つ画力、2つ伝える力、3つ演出力、4つ5つ一般読者っていうか絵を描かない人たち、漫画を描かない人たちどこ見てるかっていうとここなんですよ。4と5、こここだわってすごいのにデビューできない人は4と5がないんですね。これぐらいだったら誰でも描けそうな感じの。ハイトチャンネルでは漫画原稿を大募集しています。1ページだけで構いません。1ページで完結していても長い漫画の中の1枚でも構いません。小回りやキャラの見せ方やセリフの入れ方、演出なんかをアドバイスします。少女漫画、少年漫画、エッセイコミック、ギャグ、ホラー、スポーツ、恋愛、ストーリータイプの漫画であればどんなジャンルでも構いません。どうぞよろしくお願いします。この動画はハイドチャンネルがお送りしました。